つくりおき祭りを。おりゃふん、あーうまっ。リピ確定。ごきげんよう、わらわです。本日はこちら、うちの畑でも生姜がね、今もりもり取れて、新生姜もう取ってから日にち結構経っちゃってるんだけど、でこっちはね、生姜ですね。うちではこの時期たくさん取れるので、今回は生姜つくりおき祭りを開催したいと思います。はい、初めて作るやつは置いといて、いつもね作ってるのと最近作り始めたのは使い勝手も良くて消費にもってこいな感じなので、気になったら参考にして一緒に作ってもらえたらなと思います。それではレッツ生姜パーティー。はい、ではまずですね、はちみつレモン生姜を作っていきたいと思います。こちらね、前回作ったやつなんですけど、あと1回分ぐらいかな、何かに使えるのは。材料はまず前回ね生姜使ったんですけど、今回は新生姜の方を使ってみたいと思います。今回は小瓶サイズで作るんで、 50g レモン1個、蜂蜜、材料これだけ。生姜を半分をすりおろしで、半分を千切りにしていきます。これはもともと漢方の雑誌に書いてあったレシピなんですけど、自分が使い切れる分量に分量変えて作ってます。作り方はねノートにも載せてるんで、レシピちゃんと見たいなって思ったらノートの方を見ていただけたらと思います。概要欄に載せておきます。それよしは完了しました。千切りはね、包丁できるのはめんどくさいんで、スライサーっていうのかなを使っちゃってます。100均で買ったやつなんだけど、もう 1、2年は使ってんじゃない。結構長持ちで使いやすいです。ダイソーさすが。千切りも完了で、次にこのレモンをね、果汁を絞るんですけど、絞り器がない状態で簡単にレモン汁が絞れる方法っていうのがね、調べてみたらあったので、それをね実践していきたいと思います。まずね、力を入れて転がします。押し付けながら転がしていくっていう感じかな。そうすると感覚でね、中の繊維が結構壊れてきてるなっていうのが分かるんですよ。絞る方向の下を切りまして、ここもね十字に切れ目を入れていくんですね。いきますよ皆さん。ほっ、という感じで力の限り両手で押しつぶすっていう方法でございます。おりゃふん、多少は力はいるんですけど、そこまで握力ゴリラじゃなくても絞ることができるんで、絞り器がない家庭はおすすめです。レモン汁はこんなもんかな。この絞ったレモンの皮もね、半分の量はすりおろして使っちゃいます。やるの結構疲れるんで、このぐらいでいいやっていうのでやめちゃってます。はい、こんな感じで、まあ全然半量ではないんですけど、これで材料すべて準備が整ったところで、先ほどすりおろしたり千切りしたりした生姜を両方とも全部入れちゃって、レモン汁これはとりあえず半分ぐらい、ここで蜂蜜 100ml ですね。今目盛りがね100までいってないので、これちょっと誰か使いましたね。若干足りてないかな。これをですね、中火でまずは煮立たせていきます。前回はね生姜の方でやったんですけど、今回ね新生姜でやってるからちょっとピンク味が出てきますね。この量だから結構すぐに煮立ってくるんで、こっからは弱火にしてさらに5分煮詰めていきます。はい、5分経ちました。最後火を止めて、残りのレモン汁、すりおろしたレモンの皮を入れて、ひと混ぜしたら粗熱を取って完成です。粗熱を取っている間に2品目を作っていきたいと思います。は
はい、というわけで2品目は生姜の佃煮を作っていきたいと思います。これはねちょっと初めて作ってみるんでどうなるかわかんないんですけど、生姜 150g、 これを先ほどと同じようにスライサーで千切りにしていきます。これはもう完全にレシピサイトに載ってたやつなので、レシピの URL をね載せておこうかなと思います。概要欄チェックしてください。スライサー買ってからね本当に楽になったな。包丁で千切りするのって結構めんどくさいからさ、千切りが必要なものって自然とレパートリーから外しちゃうんだよね。でもこれがあるとさ、大根サラダとかキャベツの千切り使ってなんかとか楽にできるんで、めちゃめちゃ重宝してます。生姜の千切り全部終わりました。レシピには書いてなかったんですけど、唐辛子ちょっとピリ辛でいいアクセントになるかなって思って輪切りにしたのを入れてみちゃおうかなって思います。はい、まあこんな感じですね。生姜を今度は茹でるので水を準備して沸騰するまでに3品目を作っちゃおうかなと思います。はい、というわけで3品目は本当に簡単、生姜の甘酢漬けです。生姜を薄切り、できるだけ薄くね切っていって、まあこんな感じ。これに使うのが、はい、こちら何でもできるっす。業スーで確か売ってる簡単酢みたいなもんで、中にねだしとかいろいろもう元から入っちゃってるから、ドボドボっと浸しちゃえば、はい、もうこれで完成です。いやなんだよこんなん料理って言わねえよ、切ってつけるだけじゃよって思うかもしれないんですけど、リアルな話、家事で忙しい主婦の方とかこういうねつけるだけでいいやつってめちゃめちゃ助かると思うんですよ。簡単酢でやっても美味しいんですけど、何でもできる酢の方が量がね多いんで、ボトルのだからこっちの方が重宝してるかな。一晩ぐらいつければいい感じに使って美味しいんで、これは明日のお楽しみということで、あとは冷蔵庫に入れちゃいます。ちなみにこの何でもできる酢、あらゆるね野菜のピクルス作れます。夏にやってたのはまずきゅうりのピクルス、大根が取れるようになったら大根つけても美味しいです。もちろん他のね料理にも使えるんでね、これはねかなりおすすめ。はい、お次はですね、フライパンに砂糖大さじ2、しまった、酒がない、料理酒が切らしちゃっているので、今回はねちょっと梅酒を使ってみます。酒大さじ1、砂糖も入っちゃってるからね、この梅酒の中に。みりん大さじ2、醤油大さじ2。はい、これをまず火にかけて、ふつふつと沸いてくるまで火にかける。料理酒がないのは誤算だったな。ほい、生姜を入れまして、このタイミングで唐辛子も入れちゃおうかな。汁気がなくなるまで約10分ほど煮詰めていきます。あーでもすごいいい匂いがする、ご飯が食べたくなる香りだな。あーこんなもんかな、10分も経ったし、ここで火を止めちゃって、かつお節、こっからは目分量でいっちゃいます。さあ、いりごま混ぜ合わせれば生姜の佃煮の完成です。というわけで3品作ってみてね、甘酢漬けはまだ食べられないとして、こちら蜂蜜レモン生姜、ちょっとやっぱり分量足りなくて量少なくなっちゃったんですけど、きっちりとした量でやったら瓶1杯ぐらいにはなります。もっと作りたいよって人は倍々で分量考えてくれたらいいと思う。で何で味わうかって言ったら、氷の入ったグラスにシロップ多めな部分を入れまして、炭酸水を入れれば、これでもうねクラフトジンジャーエールの完成です。あー美味しい。やっぱり前回作ったのよりも新生姜なんで、こっちの方が爽やかかな。寒くなってきたら紅茶に入れたりとか、毎日これで使ってるっていうのがヨーグルトの上にかけて食べてます。これがねめちゃめちゃ合うし、ヨーグルト食べるのが楽しみになるぐらい美味しいのでおすすめ。そしてそしてこちらですね、まだ容器に入れるのには熱すぎるんでこのままにしてるんですけど、生姜の佃煮、白米でいただくのがベストだと思うんで、白米ご飯に乗せちゃいまして、いただきます。
あー、うまっ。めっちゃうまいわ。これは本当にご飯のお供最高。いりごまと鰹節がめちゃめちゃ風味が効いてて、これはちょっとやばいもん作っちゃったな。これはもうリピ確定。ごちそうさまでした。天才。本当に今日はねこんな感じで生姜の作り置きを作ってみたんですけど、生姜って甘いものよりにもできるし、おかず系にもできるし、かなり万能だよね。おまけに体を温めてくれて健康にもいいっていうスーパーフードだね。これ見て美味しそうだな、作ってみたいなって思った人は作ってみてもらえたらなと思います。天真爛漫チャンネルはバンド 2.1 流のギターの組長とボーカルのわらわでやっているチャンネルでございます。登録者数1万人目指しているので、少しでもいいと思ってくれた方はぜひ高評価とチャンネル登録をよろしくお願いします。それではさらばじゃーん。自分の力を信じて悪の輪を悲劇を傷を抱えたまま笑えますように、その流す涙も乾いた心潤してくよ。恵みの雨止めないでいい。